と確かね、先に寝ちゃったちのちゃんが袖を離してくれなかったんだよ。夕食後に焼いたパンの美味しそうな匂いがしたのかな。美味しそうだったんだと思いますよ。先に買い物に行っちゃいますよ。ちょっと腰低くしてください。このくらいで見とれるとはまだまだ子供だね。すごいねず。構えろって意味じゃないです。父は仕事中です。どうしましょう。チノ、風邪薬が切れておるぞ。行ってきます。ココアさん、起きてください。また熱出てるじゃないですか。近くのお店はもう閉まってますし、病人は言うこと聞いてください。私はそんなにやわじゃないです。ココアさん、起きてください。桃缶とリンゴとニンニク、ちゃんと寝ないとダメです。ごめんねちのちゃん、大丈夫ですから。どこにいるかわかりません。ありがとうおじいちゃん、一緒に来てくれて。仕方ないじゃろ。チノの大事な姉があの状態では。ちぬちゃん、風邪のお薬があったら譲っていただけないでしょうか。ありがとうございます。ココアさん。